はいさーい、庄司の未来課題の時間です。私はヨガトレーナー東洋医学研究家の庄司です。この番組は庄司の体験したことや気に入ったこと、好きなこと、ハマっていること、そして食で健康になっていくということを楽しく伝えていく番組です。この番組ではメッセージを募集しています。メールアドレスは761@fmkoza.jp です。また、庄司のツイッターアカウント、庄司、SHOJI、_beauty、BEAUTY でも受け付けています。もちろん、フォローやリツイートもよろしくお願いします。また FM コザではツイキャスト、YouTube ライブで映像と音声の配信をしています。 FM コザのサイトからも見ることができるので、そちらもお楽しみください。また番組の模様は番組終了後 FM コザの YouTube チャンネルにて見ることもできますので、どうぞそちらもお楽しみください。それでは今日もスタートです。よろしくお願いします。明日は特別スペシャルデイ、一年一度のチャンス、オーダーリン、デューア、デューア、オーダーリン、I love you とか言ってますけれどもね。2月13日土曜日お昼過ぎ、皆さん楽しく過ごされていますか？明日はバレンタインですね。なのでバレンタインキッスを歌ってみたんですけれどもね、本当イメージを壊してしまっているかもしれませんけれども、申し訳ありません。土曜の午後ね、庄司のにらいかないスタートです。どうぞお楽しみください。はいさーい、庄司のにらいかないの時間です。今日はですね、スペシャルゲストが来ています。なんとカリフォルニアからです。杉本家のヒデトさんと愛さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ご主人、あやあ、元気でしたか？元気。ね、いつもね、ちょっと YouTube 見させていただいてますけれども、本当いつも楽しい YouTube ありがとうございます。ご主人もね、本当すごい楽しいね、ギャグを、いつもありがとうございます。そうですか？本当楽しませてもらってます。普通にしてるだけなんですけど、ね。いやいやいや、本当楽しいですよ。そのあやあとご主人の、その掛け合いがね、すごく面白くて、毎日毎日楽しみにしてます。で、ちょっと今突然話してしまったんですけれども、あら、ポミくんじゃないですか！ポミくんそう、アイアイと、ご主人とアイアイのお子さんのね、ポミくんです。私もすごい大ファンなんですけれどもね。で、私も突然喋ってしまいましたけど、アイアイ、アイアイね、奥様の方、私、昔からお友達なんですけど、もう5年前からですか？ YouTuber になったのは。あ、もうそうだ、そのぐらいじゃないかな。ね、すごい毎日ね、撮っててね、本当いつも楽しみにさせていただいてるんですけれども、始めたきっかけっていうのは何なんですか？始めたきっかけは、私の日記。うんうん、あ、うんうんうん。もともと YouTuber っていう感覚じゃない。ああ、うん、じゃあなんかそっちの生活を記録しておきたいなっていう感じで、そうそうそう、毎日のね、うんうんうん、日記、うん、もう手で書くのよりも、うん、映像で残した方のが、うん、変化も分かりやすいし、目で見て分かるから、視覚入れるって、うん、ね、うん、そうで、子供の頃から、そう、小学校の頃、そうそう、うん、毎日日記を書いたんだよ。うんうんうん。で、初耳ですけどね。もう毎日書いて、うん、毎日先生の机に出してたの。うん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 。で、だから、日記をつけるっていうのが好きなんだろうね、うん、もともと。うん。あと、なんていうの、うん、これをやるって決めたら、うん、やり通すのが自分の中で、うん、マイルールっていうの、うん、結構その、意地みたいのもあるけど、うん、でも、やるって決めたら絶対にやり通すっていうのがあるから、うんうんうん、そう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 。それは、アイアイが、それは、アイアイが、自分に自主的に先生に出したの？そうそう。うん、うん、うん、へえ。あ、じゃあもう昔から好きで、
で、それをやっぱり形として残したくて YouTube を始めてという感じで、うん、でもね、今登録者数がもう1900人 ?1920 人でしたっけ。ああ、今でもちょっと減ってるね。あ、でもなんかいつも見ると、うん、1920って書いてあって、あ、すごいなって、うん。ちょっと分かってないだね。で、あの、だいたい日本時間で朝の7時ぐらいにアップしてるんですよね。必ず朝の7時ですね、うん。で、自分が見る時間ってもうこっちで今ぐらいの時間なんですよ。そうする、あ、日本だと今1時なんだけど、そっちは8時ぐらいなんですよね。うん。で、そうするともう500か、500再生ぐらいになってるの。だ、本当に？うん、すごいなぁと思って。してないから。なんかそれがね、なんかヒット数の、うん、ヒット数のあれなんでしょうね。ね。で、ご主人はもう小さい時からもうそっちのカリフォルニアの方にいらっしゃったんですよね。ね、場所は違うんですよ。うん、テネシー州っていう、あ、ジャック・ダニエルズの、うんうんうん、そっちに子供の時に10歳から15歳までいたっていうだけです。うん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 。あとは日本ですね。うんうん。でももうほとんど、もう今どれぐ、トータルするとどれぐらいそちらにご主人はいらっしゃるんですか？今はだから、仕事でビザを取ってきてからもう10年。うん、私で10年以上になる。まあ、その前行き来してたのも入れるとそうですね、もう12年ぐらいかな。でも、なんかすごい、私もちょっと聞きましたけど、すごい流暢な英語を喋っててすごいなとかと思うんですけど、やっぱり、それぐらいなんですね。子供の頃にやっぱりね、うん、吸収すると、うん、違うよね。すごいよね。だからなんかすごいなとかと思ったりするんですけど、だってご主人はスポーツ観戦大好きですよね。好きですね。ね、まあ、日本にいる時からですし。うんうんうん。今なんかアメフトがシーズンなんですか？そうですそうです。もう、うん、もう終わりに差し掛かってますけど。あ、最初はいつぐらいから始まるんですか？9月かな。9月から始まって、で、はい、年をまたいで、で、今ぐらいの時期に、最終シーズンになっていくって感じなんですか？まあそうですね。年末でちょうどシーズンを終えるっていうイメージですかね。うん、そこから、ポストシーズンに入って、優勝者が決まっていくっていう形ですけど。あ、そう、あ、そっか。私が一番最初に、お会いした時に、ファイナルシーズンだったのは何でしたっけ？あれ、野球でしたっけ？バスケです、ね。あれ、バスケでしたっけ？で、で、見た。で、2000、ね、みんなでハンバーガー食べながら見たやつですよね。そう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 あれも面白かったですよね。で、ステーキハウスで見たやつが、アメフトでしたっけ？ステーキハウス、あれ、シーズン、いつ頃来られてましたっけ、こっち？ね、2019年の、いつだったっけ？ 9 月、10、あ、ハロウィン時。そうだよね。うん。そう、10月の末、11月ぐらいだった。うん。一番最初に行ったのが、6月で、うん。そうそうそう。で、そう、2019年に行ったのが、そう、9月ぐらい、あ、10月だ、10月の終わり、うん。すごい、なんかまだそっちもあったかいなっていう感じがして、うん。そうだね。うん。で、なんかその、先週めっちゃあったかかったんですけど。あ、見た見た、なんかブログでなんか29度ありますとかって言ってて。30度、32、3度行ったのかな？この時期でそんなにあるんですね。そう、でも今日12度とか。あ、寒暖差が激しいんですね。そうです。うん。あ、じゃあちょっとやっぱりその体調の調整とかも大変ですね、やっぱりね。そうだね。うんうんうん。慣れないと寒暖差はきつい。うん、朝晩と日中のもう差が10度以上あるから。うん、うん、うんうん。うん。服装もだけど、うん、やっぱりこの体がついていくまでは、うん、体調崩しやすいので。うん、うん。なんか、あいあいって私と結構似てるところがあるんですよ。寒さに弱くて、寒さに弱いっていう。そう。で、暑いのは割と平気だけどっていう。そう。だからなんかビログを見てると、あ、なんか似てるとこいっぱいあるなと思うんですよ。寒いのはダメなんだ。寒いのも自分も全くダメだから、本当になんか似てるなと思う。ご主人は寒いのは大丈夫ですか？あんまり好きじゃないですけど。うん。はい。あ、やっぱり暑いのと寒いのだったら暑い方が好きかなっていう感じですか？そうそうそう。あ、暑いの大好き。あ、でも、やっぱ、杉本家とちょっと似てるところがありますね。勝手に似てるような感じにしちゃってるんだけど。で、私もなんか洗濯まだし。最近ね、
仕事でいろんなとこ出張行かせてもらってるんですけど、うんうんうん、あマイアミとか行かれてるとか、うん、そうマイフロリダのマイアミとか、うん、すごいですよ、冬ないです、あもうずっと夏いいな、うん、晴れたままなもんね、そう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 、だからもう引っ越すんだったらそっちの方がいいと思います、マイアミじゃあマイアミ引っ越したら遊びに来てくださいよハリケーン毎年来ますから、あやだなそれなんかわがままばっかり言ってるけど、ね、でも、でも今そちらのあの状況ってどうなんですか、あの、例えばそのコロナ禍も含めてっていう感じなんですけど。その辺はお父さんの方が詳しいじゃん。どうですかね、その、まあ、日本でもニュースであると思うんですけど、うん、感染者数がやっぱり半端じゃないじゃないですか。あ、うん、今東京も1日1000人以上出てるけど、うん。その危機感がある人、うん、まあもっと詳しく言うと、その危機感がある人種と、うん、そうでない人種っていうので結構くっきり分かれてたりとか。なんか、あやがね、言ってたけど、呼吸を奪うなデモをやってるとかなんかね、すげえなーとかと思ったんだけど、さすがアメリカとかと思ったんだけど。うん、カリフォルニアなんかで言いますと、そのレストランが、店内飲食禁止されてたりとかするので。うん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 、あ、もう店内飲食が禁止。うん、そうですね。うん、はい。なので、結構皆さんストレス溜まってると思いますよ。なかなか、うん、あの外食の文化なんで、うんうんうん、そうですよね。でも、まあ、そっちはワクチン投与とか始まってるんですか？ 65 歳以上がそうですね。あ、もう65歳以上が始まってる。うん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 。医療関係者はもう2回目が終わってるはずなので、うん、うんうんうん。そうそうそう、あ、それって何回か受けなきゃいけないんですね。あの、ワクチンによる。あ、うん、あ、そうなんだ。へえ、うん。でもね、早く収束するといいですよね。そうね。ね。うん。うん。去年もね、日本帰れなかった。ね、ほんとね、なんか帰る予定だったんですよ。こっちに来る予定だったんですよね。うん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 、でもなんか結構ね、楽しく過ごされてて、どこでしたっけ、セドナでしたっけ、あ、セドナじゃなくて、なんか、セドナも行きましたよ。セドナも行った。うん、この前メキシコも行った。ね。メキシコすごかった。なんか行きたいなと思った。うん。そう。うん。ね。また行きたいね。関空ね、うん。あれは4泊？ホテルではそうですけど、うん、行ったのが深夜便で行ったんで、まあ、それ含めると5泊になるかな。うんうん。でも一応メキシコって違う国だったけど、行くことができたんですね。そこはそうですね、問題なく。うんうん。あ、じゃあ入国も全然、あ、普通にスムーズに行けて。そうですね、うん、あの、やっぱ観光で成り立ってるところなんで、うんうんうん、結構早くに空いてたのかな、7月から。うん。あら、うんうん。サムちゃんまで出てきましたね。そう。なんかワクワクさっきからなんか勝手に言ってますけど、ご主人が抱いてるのがポミ君ですよね。そうです、そうです。で、あやが抱いてるのがサムちゃん。サムちゃん。ね。見えてないかな、サニ君後ろに。サニ君、サニ君元気ですか？サニ君元気。うん。めっちゃ元気なった。あ、よかったですね。ちょっと患っててね。うん。私もちょっと心配してたんだけど、よかった。で、サニ君が今何歳でしたっけ？ 13 歳。13歳。で、ポミ君が11歳。そう、今度、10歳なのかな、うん、そう、今10歳、うんうん、で、サムちゃんが4歳今度4歳だ、4歳、早いですよね、ほんとこんな、こんなちっちゃかったのに、ほんとこれぐらいですよね、手に乗るぐらいですよね、手乗りだったもん、ね、サムちゃん、ね、うん、サムちゃん、サムちゃんそれでは曲紹介に行きたいと思います。リボンさんでバージンスノー。この曲はですね、私も最近知ったんですけれども、あの、マックスさんの、あの、前にね、ご紹介した、パウダーシャドウという曲があるんですけども、それを作った人と同じ方が書いたっていうので、ちょっとなんとなく曲も似てるよっていう風に友達から聞いてたんですね。で、聞いてみたら、ちょっと、と似てるのかなと思ったんですけどね、とてもいい曲なんですよね。で、やっぱりなんかそういう歯がゆいね、胸キュンするような気持ちのね、歌詞なのでね、ぜひあの YouTube もしくはね、あの検索して聞くこともできますので、ぜひぜひ聞いてみてください。
それでは後半戦に入っていきたいと思います。後半戦もご主人対愛どうぞよろしくお願いします。はい、お願いします。よろしくお願いします。で、後半はですね、食べ物で健康になっていくってことをお伝えしてるんですけれども、やっぱり私もそのアイアイのね、ブログを見てて、やっぱりすごい食べ物に気を使ってるなってすごい感じるんですよ。だからアイアイが普段その食べ物を食べていくってことで気を使ってることってありますか？やっぱり食べるものって体を作ってるから、そのもちろんね、これはダメ、あれはダメ、それはダメってすると、すっごくストレスが溜まって、反対に体に良くないでしょ、心にも良くない、だから好きなものを食べるようにはしてるけど、でもだからこそこれを多めに取ろうとか、そのバランスよく食べようとか、そういうことにはすごく意識してて、うちはとにかく、なんだろうな、緑の野菜多いね。ああ、そうです、そうですね。野菜多いですね。てか基本的にお野菜のプレートにして、ちょっと、プロテインを入れるとか、まあでも基本的に私たちお肉大好きだから、お肉めちゃくちゃ食べるけど、そうで、カーボは少なめにするっていうのは、やっぱ年齢的にもね、いろいろ、なんて言うんだろうな、こう戻していくのが難しいでしょ。そうそう、いろんな意味でね、だからできる限り野菜を取る。そう、まあ、お父さんすごくさ、ピザ好きだし、アメリカンフードめちゃくちゃ好きだけど、もちろん食べていいよっていうの、今日食べたいなら食べようよって、だけどじゃあ翌日はどうするっていう、あ、やっぱりそういうふうに連続するんじゃなくて、やっぱりそのバランスの調節を取っていくっていう、そうね、こうその一日だけじゃ、一日の中でもバランス取るのは大事だけど、翌日にじゃあバランス取ろうかっていうこともね、するし、とにかく食べたものって体にいきなり出るから、そう、なんかちょっとやっぱり、その私なんかで言うと、やっぱりピザ食べた時はプツッとできるしね。でもアメリカのピザ美味しそうだよね。美味しいな、確か。美味しいものは食べたい。だってやっぱり、なんだろうな、この年齢になってくると、食べることもがやっぱ楽しみ。まあ、どの年齢でもそうだけど、で、やっぱり、美味しいものを食べたいわけです。美味しいものを食べたいわけ。でも、ほら、量より質になってくるじゃん。だから、我慢はしないようにはしてる。これ食べたいなと思ったらこれを食べる。けども、それ食べたいって思うってことは、それを必要としてるんだよね、自分の体がね、きっと。そう。多分、栄養が偏ってるのかもしれないって思うし、その、ストレスを和らげるために、例えばジャンクフードが食べたくなるっていうのも多分あると思う。ああ、でもそれはそうですよね。人間ってやっぱりそういう、なんだろう、体に良くないものが好きだったりするじゃない？で、やっぱりそれを食べて、やっぱりなんとなく罪悪感を感じるってわけじゃないけど、やっぱり昨日これを食べたから、今日は健康的にな食事にしようとかっていう風にするじゃない？で、アイアイのそのブログを見てると、やっぱなんだっけ、オーガニックのものとかって、これはオーガニックなんだよとかって、オーガニックじゃないものってあるんですか？もちろんあるけど、基本的には食べるものはオーガニックのものを、食べるようにはしてる。最近特に。なんか、レッコラでしょとか。この方々で食べるものはオーガニックにしてる。その、お野菜をとか、ね、洗う洗剤っていうのがあるんだけど、それで洗って、農薬は落とすようにはしてる。そうそう、思ったんですよ。なんかお野菜を洗う洗剤っていうのがあるんですね。なんか見てて思った。だからね、リスナーの皆さんもね、結構杉本愛さんの、杉本愛で調べれば YouTube 引っかかるんですよね。引っかかる。私もそれで引っ掛けた。で、杉本愛で、検索するとすぐ見つかるので、ぜひぜひご覧になってみてください。本当にね、ご主人と愛愛のね、掛け合いが本当に面白いんですよ。で、見てて楽しいし、で、最初そのビログをね、作ってるってことを全然知らなくて、本人から聞いて、で、どんなことを撮ってるのって言ったら、別に、
あの、普通の生活って言ってたから、うん、え、何なんだろう、これと思ったんだけど、本当見てみたら本当楽しかった。本当にいつも楽しみにしてます。うん。いえいえ、とのめ、本当にありがとうございます。ご主人はね、やっぱりそのあいあいの作ってくれたものを食べるって言い方は失礼なんですけど、やっぱりご主人的にもなんか気にしてる、気をつけてることってありますか？私、好き嫌いが一切ないんで。あ、ないんですか？うん。で、まあ、こんなん言うとおかしいですけど、うん、料理うまいんですよ。うん、あ、料理上手ですよね。本当上手だと思う。うん。ありがとう。なので、何食べても、あんま正直美味しいんで。うんうんうん。そんな大したコメントもできないんですけど。あ、いやいやいや、じゃ幸せ者じゃないですか、本当にご主人は。いや、ただね、一個ね、ちょっと悩み聞いてもらいます。あ、ぜひぜひぜひ。この人こんなん言ってますけど、はい、ハンバーガーとか好きじゃないんですよ。あ、好きじゃないの？好きじゃないんですよ。だから二人で外食するときとか、うん、そういうちょっとハンバーガーのお店とか、一緒に行ったお店とかもあるじゃないですか。はいはい。ああいうとこでなかなか行く機会ないんですよ、実は。ああ、そうなんですね。そう、好きなのかと思ってた。うん。そう、仕事で出て、お昼お弁当持ってないときとか、うん、もうジャンクフードを待つになって、そう、私の中で。そうなんですね。うん。いや、やっぱりマクドナルド好きやし、みたいな。うん、すぐ体に出ます。あ、やっぱりちょっとなんかちょっと出てついて出ちゃったりとか、あ、で、まあ、するんですね。はい、もうお腹がすぐ出たりとか。あ、うん、結構ねすぐ出ますね。うん、あと出張が多いんで、出張先でそういうのばっかり食べてると、うん、やっぱり違いますね。あ、で、やっぱり2人でエクササイズをしてるっておっしゃってましたけど、それはなんか、うん、DVD とか見てやってるんですか？あのね、YouTube だね。あ、YouTube なんですね。なんとか検索して、やるの。うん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 。なんか、やってるのって楽しいよね。うん、面白いですよね。だから、なんかそのエクササイズしてる、ご主人がね、ちょっとエクササイズしてるとこ見たことはあるんだけど、あ、なんか楽しそうだなとかと思いましたね。うん。うん。いや、これも本当ね、コロナ禍の、そうだね。うん。産物ですよね。ね。まあ、私これで、在宅勤務になってなかったら多分やってない。ああ、ですよね。で、なんか、やっぱりあいあいのブログで見たんだけど、まだ日本もそんなにマスクが手に入らなかった時に、ご主人がおっしゃってたんですけど、アメリカで手に入らないものはマスクとヨガマットだよ、とかっておっしゃってましたよね。ああ、そう。みんなが初めてだね。そう、みんながやってたから、本当に。うん。ヨガマットがなくなるってすごいよね。やっぱりアメリカの人って意識高いんだなと思った。うん。で、ちょっとね、お店とか行って、自転車とか売ってるんですよ。ウォルマートとか、そういうところで。うん。在庫なかったもんね。未だにないもんね。あ、未だにないんですか？ヨガマット。体を動かす、そういうちょっとしたアイテムっていうのが、すごかったね。なかったね。一気になくなってね。やっぱなんかちょっとやっぱり日本と少し感覚が違いますよね。だから日本は、ね、もともとこっちの人たちってジム通いするじゃないですか。ああ、はい。うん。で、そのジムが閉まっちゃったんで。で、それを家でどのようにエクササイズするかっていうので、もうこういうグッズが一気に売れて。感じですかね。そうですよ。あ、そうですよね。前、カリフォルニアに行った時に、あいあいになんでジムってあんなに混んでんのって聞いたら、いや、そのために、移住してる人が結構いるんだよって言ったから、それエクササイズ意識がやっぱ高い人が多いんですよね。多いっすね。うん。ねえ、で、美味しいものを食べる。うんうんうん。ですよね。うん。体を動かして食べるの。うん。で、食べるのを我慢するんじゃないんだよね。うんうん。で、やっぱり夕飯の模様っていうのをよく見るんだけど、絶対っていうか、私も絶対乗せるようには、絶対というかほとんど乗せるようにはしてるんですけど、やっぱりあやの食卓を見ると、お肉結構多いですもんね。お肉は多い。ね。必ずお肉があって、副菜っていうか、あってっていう。プロテインは、拳一握り自分の、うん、は、取るようにしてる。うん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 。で、本当になんかその料理とか見てても、すごい美味しそうだし、あ、すごいご主人幸せだなと思うのね。で、ただね、私、米めっちゃ好きなんですけど、あんまり食べさせてもらえないんですよ。でも、ご主人思うんですけど、あいあいが作ってるものを食べた方がいいですよ。だって、ちゃんとなんだっけ。もっと言って。で、ちゃんとココナッツオイルを使ってるじゃない。そうそう、ココナッツオイル、うん。で、ココナッツオイルが入ってるバターとか使ってるじゃない。
ご主人、そういうのをね、積極的に撮るようにした方が。バターフレームがついてるもの。うん。だから、オンリーココナッツオイル。うん。ね、ほんとすごい、アメリカのものって、そういう健康にほんと気を使ってる食べ物っていうのが、すごくいっぱいありますよね。そう。うん、だから、選べばすごく健康的に食べられるんだよね。うん、うん、うん。ね、ほんとに思います。それでは、エンディングに入っていきたいと思います。ご主人、あいあい、今日は出演ありがとうございました。本当ね、今、カリフォルニアも8時半ぐらいですよね。本当に夕飯前に本当どうもありがとうございます。そう、これが言うか。ポミ君とサムちゃんもありがとうね。また出演してね。ね。また出演してね。で、サニ君、サニ君もね。どうもありがとう。本当今日はありがとうございました。本当ね、貴重なお話がたくさん聞けてね、リスナーの方も本当喜んでると思います。本当にありがとうございました。それでは最後にね、ご主人とあいあいに質問したいんですけれども、よろしいでしょうか。はい。また出てくれるかな。はい、ありがとうございます。再生いただきました。じゃあ本当今日はどうもありがとうございました。ではリスナーの皆さんもどうぞ楽しい午後をお過ごしください。ありがとうございました。